どうも皆さんこんにちは、ムケオでございます。緊急で動画撮っております。暴露法入ってきましたね。個人的にも激アツでございます。ちょっと見ていきましょう。はい、ということでございます。今ね、画面にも映ってますけれども、いやこれね、本当に完全にやばいですね。ちょっと震えております。何があったのか。 GMT マスター2のブレス交換が可能になりました。おめでとうございます。これやばい、これマジでえぐいですね。視聴者様からもめっちゃぶち込まれてきましたんで、ありがとうございますね。ちょっとね、前回の動画とかでも語ってるんですけれども、正規店さんにもちょっと確認しまして、しっかりと現在、交換が可能ですよということになっておりますので、ここでねお伝えしたいと思います。さあ詳しく見ていくんですけれども、これですね、オイスターブレスですね。これもね非常にめちゃくちゃいいんですけれども、これがジュビリーブレスと交換が可能になったということでございます。見てください、これがこうという感じでございますね。激アツでございます。これまでね、どういう状況だったか知らない方のためにね、お伝えするんですけれども、GMT マスター2のこのブレス交換についてはね、オイスターブレスからジュビリーブレス、これがですね、変更は可能だったんですよ。ただ、変更した後にオイスターブレスが変換されないっていうのがありまして、まあそれだったらね、さすがにちょっときついなっていうところがあって、たんですけれども、今回ね返却もありますよということで来ております。これ完全に来ましたね。ちなみになんですけれども、逆ですね、ジュビリーブレスからオイスターブレス、これもね、可能だということでございます。なかなかねできなかったんですけれども、まあ、今回の改善ということで、オイスターからジュビリー、そしてオイスターも返却されるというね、紙変更、これがね起きております。で、もともと私はねこれが欲しかったんですよ。もうこいつが欲しくてね、ロレックスマラソン始めてね、人生が変わっております。はい、いややっぱこれかっこいいですよね。ゴレンブレス、このゴレンブレスよりもね、3連のオイスターの方が好きっていう方も多いんですけども、私はこのちょっとエレガントさっていうのがね、非常に初め見た時ねぶっ刺さりまして、これはねちょっとね気になるところでありますね。見てください、この輝き、中駒鏡面なんですね。ただ、現在のね私の状況というところでちょっと悩みますけれども、この紙アップデートが起こってるということですね。はい、詳細なんですけれども、私もねちょっとブレス交換とかなんかそういう交換系ちょっとやったことないので聞いたんですけれども、店舗での交換ではなく、あの工場に運ばれるということですね。工場ってスイス本国ですかというところで聞いたんですけれども、東京の東陽町にあるんですね。まあ、これはライブ等でもね以前教えてもらったことあるんですけれども、そこに送られてブレス交換されるということでございます。まあここにも工場あるんだなっていうことですね。まあスイスの本当の工場4つ回った動画ね、これカード出しておきますので、ぜひ見ていただきたいんですけれども、で期間につきましては、物があれば、まあ、数週間とかで、交換して帰ってくるということですね。まあなければ数ヶ月かかるみたいな、そういう話もありましたんで、まあ、その東洋町の在庫がなくなったとしても、その数ヶ月の間に、まあ、多分スイス本国とかからね輸入するような、そういう時間がここになるんですかね。だからこの変更可能というものがある限りは、在庫なくなり次第終了とかではないのかなっていうような印象があるんですけれども、まあ、この辺はどうなんでしょうか。有識者の方おられましたらぜひ教えてください。まあ、やはりね正規店員さんはですね、早い方がいいということでございます。この変更っていうのもかなりね頻繁に変わっておりますからね。はい、そしてねこれ気になるところのお値段、でもお高いんでしょということになるんですけれども、お高いですね。ですね、聞きました、オイスターブレスからジュビリー、これに変えるのが295,900円というふうになっております。30万近いんですね。
そして逆、ジュビリーからオイスターに変える。これがね、ちょっと安くなりまして、26万6200円ということになっておりますね。だから初めにジュビリーを買った方はね、ちょっとお安く、ブレス、ダブル持ちになるということになりますけれども。で、これね、価格やっぱ上がってますよね。価格改定時に上がったりするので、まあ今後もね、上がる可能性があるということを教えていただきました。いや、それにしても上がったなっていうところで、ブレスね、私20万ぐらいの印象があったんですけれども、気づいたらこれ10万ぐらい高くなってるんですね。この変えれるか変えれないかとか、そのいろんなね、変更がある中で、こんだけ上がっておりました。一応これね、税込み価格で聞いてるんですけれども、まあちょっと私の取り間違いとかもあるかもしれませんので、もしね、変更を考えられている方は、ぜひね、正規店さんで聞いてください。多分、情報の入り方からしてね、ここ数日間で変わったものですので、確認が必要かなと思いますね。無形メンバーシップ募集中。このブレス変更の、このできるとかできないとかっていうのは、かなり頻繁に変わってる印象がありますね。で、前回から、この、今回の、この改善に、どのぐらいの時間がかかってるのかという、なんか1年間ぐらいですね。このぐらいブレスが返ってこないっていうね、時期があって、今回変更可能になったと。だからね、まあ1年ぐらいはこれが続いてくれればありがたいんですけれども、まあでもね、やっぱりこれ早くした方がいいですね。これすぐできなくなる可能性もめちゃくちゃありますからね。やはりこのね、ブレスが交換可能か否かっていうのは、何かこの並行価格との差っていうのがね、見られているような気がします。基本的にはこのジュビリーブレスの方が並行価格も高額で、オイスターブレスの方がね、ちょっと安い感じになっておりますよね。なのでここがね、あんまりにもその並行価格に差があるときに交換可能にすると、まあいろんなね、転売とか、まあ、ブレスを変更して転売したりとか、なんかそういう風なね、話もね、あるというのを聞きましたんで、まあ、その辺を見てるのかなと思います。ただそんなに今並行価格の差あるのかなというとこですよね。ペプシに関しましては、まあ、私がちょっと見ているサイトではですね、ジュビリーブレスが337万円で売ってあって、オイスターブレスが309万8000円なので、並行価格差が27万6100円みたいになってるんですよね。まあだいぶ差はあるかもしれませんけれども、まあ一応このブレスの価格、この中にはね、収まってるような感じはありますよね。青黒に関しましてはもう10万円もない感じになってますんで、まあもしかすると、まあ、この辺の近づきとかっていうのもね、変更が可能になった一つの要因かもしれませんね。まあこの辺は憶測ですけれども、まあいつまたこれね、変更されるか分かりませんので、早めに変えたいところですよね。ロレックスはどういう意図があるんでしょうか。やはりどんどん GMT マスター2を売りたいという印象なのか、まあ過去にね、 GMT マスター買った方にさらにブレスを変えて楽しんでいただきたい、そして70周年を迎え何か意図があるのか、まあこの辺ね、もしね、考察できる方はコメント欄で教えてください。私はちょっと思いつきませんね。オケオキ無形文とメルカリ販売中、概要欄から。はい、ここでね、ちょっと私の話になるんですけど、いや、これマジで変えようかなって、今ちょっとね、思ってますね。いや、夢なんでこれ。はい、これが欲しくって、すべてを捨ててきたんですけれども、ね、まあね、ほんと最高なんですけれども、オイスターブレスもめちゃくちゃいいんですよね。何の不満もないんですが、この時を待ってたっていう感じもあったんですよね。前回交換できるっていう時は、私はまだこのね、GMT マスター持ってませんでしたから、そもそも交換するものがないという状況だったんでね。まあ価格改定もね、いつあるか分かりませんし、もう次またね、どんどん上がってますからね、ブレスレットの価格も。いやー、これはね、変えるしかないでしょう。ただね、やっぱりちょっと非常に今ね、狙ってるデイトナとかもありますし、結構えぐい状況になるんですけど、もうどうにでもなれ状態っていう感じはありますね。まあね、以前ね、視聴者様に教えてもらった名言でね、悩む理由が値段なら買えと、買う理由が値段ならやめとけ
これね、悩む理由が値段になってんじゃないのかってね、ちょっと今自分に言い聞かせてるんですよね。いやー、ちょっと頑張ります。皆さん力貸してください。はい、まあ、このね動画見ていただいてるだけでもね大きな力になってますんで、本当私はね、いやちょっと頑張りますっていうところで、今ちょっとねいろいろ計画やいろんなことを今考えてる状態ですね。いやでもやっぱこれはね欲しい、これは行くべきだな。皆さん背中押してくださいね。まあちょっと今後においてはですね、まあちょっと注目事項はその並行価格どんな感じで動いていくかはやっぱ見ていきたいですよね。この辺敏感に並行価格が動いてくるのか、まあこの辺はね見ていきたいです。まあもしかするとね、そういうね投機筋的な方がねガンガン持ってたやつを手放したりすると、まあ暴落とかももしかするとあり得るかもしれませんよね。このジュビリーブレス持ちの方のね希少性がちょっと下がったっていう状況にはなりますからね。まあ多分ね日本だけっていうことはないと思いますんで、まあ世界的にそれが OK になった時にどういう動きがあるのか、まあちょっとこの辺はね、見ていきたいなと思います。でまたね今結構ね私の視聴者さんでもおられるのが、まあ、GMT マスター本当に最高なんですけれども、やはりそのロレックス沼ということで、 GMT マスターこれね買われた方は次デイトナとかね行きたいみたいな、そういうところもありますよね。まあそういう方はね、まあここで30万ビシャッということでブレスレット買うことによって、もしかするとお店との関係が深まりいい感じに流れていくかもしれないとね、デイトナこんにちはになるかもしれないと、なんかそういうのもありますんで、いやー本当にね、これを狙われてる方はね、買えるのもありかなというふうに思います。私もちょっと迷走して決断したいなというふうに思っておりますね。はい、ということでね、これは震えたな。ちょっと今ね、まだ震えが止まらないんですけれども、ちょっとこの辺はね、考えていきたいなというふうにちょっと思いますね。まあちょっとね、いきなりこういうね、爆弾情報が飛び込んできましたんで、ちょっと一旦心の整理、その辺が必要なのかなというふうに思います。まあその他ね、何か情報とありましたらコメント欄で教えていただければ幸いです。皆さんがね、もし買える計画とあれば、それはね、教えてください。結構ね、その狙ってたモデルと違う方が出たっていうね、そういう話もありますんで、まあこの辺から見えるね、ロレックスの意図、これは何なのか、その辺も含めてぜひコメント欄で教えていただければ幸いです。今回はね、速報で GMT マスターズのブレスの改善についてお伝えしました。また正規店さんとね、行って何かありましたらこのチャンネルでお伝えしますので、ぜひロレックスが大好きな方、高級時計を今後買っていきたい方は、ぜひね、チャンネル登録、そしていいねボタンよろしくお願いします。本日は速報以上になります。また別動画で会いましょう。最後までご視聴ありがとうございました。ムキムキOK。ではまた。